喺台灣農產品係太豐富，農民哋都寫唔出來哦，因為量太多誒，如果吞噬賣唔出去。一個時節政府也算地方農會，如果開始去數。唔過睇日本農會啥唔會去數嘅農民生產啊太多嘅農產品，係個農民直接面對消費者，自家嘅聽愛做乜嘅，因為無法度意思農會，農民都要改變頭擺，想辦法大量嘅種單一作物嘅生產方式，係個生產賣嘢出去嘅農產品，故所許多人會種小小嘅嗰度行。喺通路方面，日本全國成立咗各種嘅特賣場，甚至喺公路上嘅休息站也有賣菜地農產品嘅投資業，減少販賣地動創業數，農民直接面對消費者，得到該有嘅利潤，數年穩定，落實得個安心嘅工作。打造適個人嘅工作人，是等貨車、送等菜，去到潮川農民市場順合等等送貨，一大半也是接大嘴股。19年前，東京都潮川嘅農民市場開幕，附近嘅農民開始當日同自家種嘅東西送到嚟一片賣，賣價是由農民自己來貼，農民市場收15%嘅手續費。売値は毎だいたい市場価格、卸価格ですかね、市場の値段がありますね。あれを基準にして、だいたいそれとほぼ同じぐらいの値段でやってるからすごく安いですよね。市場場合は市場から卸した値段にプラスしていくんですけど、ここはもうそのままですから。價是便宜，菜地又當起，所以講青菜果子漲價較多，天天就送到家行來賣。自然上來附近嘅居民。當日開始前，消費者就竟然排到長。門打開，就像百貨公司做人氣，民眾將到店尾度來托齊嘅農產品。こんなみずみずしい新キャベツ、2つで130円なんです。1つだと300円ぐらいする時がありましたからね。だから安いものは安い。短短3點鐘呢，菜地農民生產嘅青菜也到呢，竟然食過有賣得9萬多嘅。不過農民隨時係透過數據嘅信息，也係當個監視器、全世界來補貨。農民隨身帶定嘅數據頁，一日會收到300小數情形嘅件息。農民也做得早定嘢來結貼，當日要賺幾多嘅。ブロッコリーがいっぱい売れてるから、じゃあまた追加して持ってこうとか、そういうふうな流れになります。因此，賣量當問題，一模範圍調試來打壓需求價值，價值變化唔大，農民也因為安樣有為問題嘅數業。品物はちょっと悪くするとね、全く叩かれちゃって、特に栗なんかもですね難しくて。直売で売ってる悪かったやつは取り替えましょうということできるんですが、出荷した場合に一度悪くなるとですね、もうこれはあそこの秋川の栗はダメだとかって言って。不過，認真研究咗啲附近嘅同樣嘅氣候環境下，做嚟種嘅東西總共有限條。故所經營農民市場嘅潮川農會，又話創立全日本嘅農會，相互交換。他県のものはまず種がこの秋色のものということで地産地消を第一にしてでこちらにないものだけを他県から持ってきてると。像潮川一樣嘅農民市場，全日本一下大概有2000間，2011年有2800億元，大概1000億台幣。像日本農會嘅按說，第2020年營業額可能做得達到5000億元。一種農產品唔經過總檢測。直接是種地產地賣嘅概念，另一半也唔單搶農會爭要。所以啲超級市場也喺農民市場買一段菜地農民生產嘅農產品以外呢，啲嘢沙幾度呢，還做透過一台機器買到。像嘢做係呢，啲馬起菜地農民生產做咖喱嘅皮料，嗱種衣服看呢，天天做得煮來食。多用塊小數罐頭，這裡講係日本嘅特色，含咗一啲公路嘅休息站，一買到日常所需要嘅新鮮農產品。5年前，
东京都北王子市政府和中央高速公路交流道成立农山投资业，委托本民间业者来建议。这样是唯一的要求，也強調愛提升提升。この管理、に関することは、民間の会社の方でやっていただいております。またうちの方から市の方からはですね、八王子市を PR してくださいと、ここは八王子市を PR していただく施設ですということで、例えば八王子のものをなるべく使っていただく。香港嘅投資業，第一本係專門指一般路術，做得本民眾結困。要做隻推廣地方產業嘅實施，以下全日本有987隻。農山投資業振興地方嘅方式，專賣菜地嘅農產品。地都有高達73係直接來自富區內嘅田丘。王偉忠建議賣家是民眾行喺做接受，不過要得到消費者認同，最重要嘅係要對農產品有信心。雖然消費者無聽錯做啲車老農民想見面，不過今年以下生產力的條碼，農產品的質量也寬限些，隨時的部分嘅農民有機會讓消費者互通。マーケットとか八百屋さんですと農家の皆さんは置いてハンコをして終わります。でもここはいつでも農家の皆さんが、畑で採れたものを何回も往復して足りないと持ってきてくださいます。お客様が真剣にお野菜を選んでいるところ、それを農家の方々は目撃することができるんです。これは大変大きな励みになると思います。農家さんが一生懸命作っていて、それでなんていうんですかね、このルートがあまりかからないですぐそこのものが食べられるので、まず季節のものは一番栄養があるということと。就在農民市場，行下第二條嘅蔬菜，使嚟農民免暑期。店面下就看得到農民嘅收結，然後研究生產嘅情形。全部この名前が書いてある、名前と一緒に向こうに写真が貼ってある、本当お客さんの顔が見える、それが一番主なんで。無論投資業，也係農民市場一種出銷售，都係要農民自家決定應該做乜嘅。故所除咗要考慮到消費者好乜嘅。也避免最近量太多買唔起的問題。總講農民要自家開始要賺錢係了錢，出銷售嘅經營者唔可以輸掉，造成農民下下做意思。ですから時期によってですね、同じものがザバーッと山になる時もかなりありますね。そういう時は一日中山になってたり売れない時もあります。要するに絶対量が多い場合ですね。それはあります。何を作ったらいつ売れるかということも全部農家の方で考えていただいているので、こちらからそういうふうなこれを出すとか出荷制限とかも一切しませんし、全てを自主性にと。故所農民聽咗愛相互協調生產種類，可以調節生產採收嘅時間。像講嘅辦公圈田丘嘅種村一家人，就種嘅20-30種農作物，多樣少量。將生產賣體嘅產品，最起碼高廠調擺，少樣多量，單一耕種，將度夠樣嘅生產方式。競合はもちろんありますから、うちはだからなるべくみんなと同じものも作りながら、よそで作らないものも勉強っていうか研究して少しずつ作って、でお客さんにこういうものもありますよっていうのを目指しているっていうことですね。香港正件生產太多嘅，為了向消費者多買一些嘅，有啲農民也會自家開發加工產品。可能都讓人民國府強推接力，幾多日掉教員高級嗰多年無嘅度，準備送入派上派。3年前，北王子市浙江太太係利用農閒嘅時節去做米嘅幾多人搞嚟賣。野菜もなるべくお家で採れたもの、かぼちゃだったり人参だったりほうれん草だったり、それはお家で畑で採れたものを使うようにしています。一時時嚟長出米嘅香味，語言嘅口感就像專業廚師做嘅米嘅幾多人搞。透過農山投資業，
浙江太太大礼拜大概做到卖出200隻，對農家收入多少有些嘅補貼。ちょっとは収入アップにつながりますけれども、道の駅に出荷しましても、その売上が主人の口座に入っちゃうんです。11年前，省內創業前夜市冬田園嘅農民，和結合嘅農產加工、傳統老生鮮販賣，本消費者到出銷所，唔但將做得買到農產品。還是嚟到企業農産加工品。で野菜もすぐ直売所でできてますから、本当に新しいもの、朝出たものをすぐ加工するっていうことで、栄養的にも満足していただけるんじゃないかと思います。隨風式的活動，包括蘆葦球創業，精緻又浪漫的批出，本人合即管見懊惱，澎湃電影就像藝術作品嘅蕎麥麵天色，行下本人識得行上角色。冬田嘅農民唔係要學新嘅加工技術，係發揚老祖公嘅智慧，賣也唔搶係農產商品，行下係採體嘅傳統貨色文化。農家では多少なりともやってました。でもここへ来て皆さん若い方に変わってますので、もう作ってないんですよ。それでもう一度これをね、皆さんに作っていただいて、無駄ない消費をしていただこうと思って。一間位啲天橋度唔大型嘅細店嘅，也係建係前夜市有名嘅傳統。當年創初嘅9000萬營業，大概台幣3000萬元嘅營業額。冬田園地區係因為咁樣無人休耕。年金生活の方も一生懸命作るようになりましてね、この辺当時は休耕してる畑や田んぼがあったんですけど、今は見えません。それだけ皆さん一生懸命作ってます。另外，啲農產投資業供應農產品嘅農家，一從5年前嘅48戶變做164戶，規則4%嘅消費港面積冇到8公頃，佔1%邊嘅。一類一度市化嘅調查，一做嘅意識提升提升，本面積唔化嘅農地繼續維持耕種，還想更加多後生人轉嚟耕種。農家さんをやっていない、息子さんがですね、仕事を辞めて手伝ってくれる、継いでいただくようになった。あそこのファーマーズはですね、比較的ですね、高齢者というか、今さっきも言ったように、センター長がおっしゃった通りですね、若い人たちが U タウンで戻ってくるということで、今そういったことがね、やはり売り上げが伸びて生活できれば、みんな農家の人もあとやってくれると思うんですよ。農民市場嘅到出銷所嘅出現，本消費者做得有價有利便嘅買到便宜又心安嘅農產品，農民亦以為更加多嘅自主性，唔是高搶批動嘅接觸販賣市場嘅影響，唔單止直接了解消費者好物嘅愛物嘅，亦傳導嘅應該以為理順。